って、なんだ壁か。あれ、こんなところに壁なんてあったっけ。塗り壁、塗り壁、塗り壁。まさかこれって妖怪の塗り壁。塗り壁、塗り壁、塗り壁。当然もするだけで何もしてこないのが逆に怖い。塗り壁、塗り壁、塗り壁。バリエーションつけんな。塗り壁。今度は何何よ、また変なバリエーション。もういいからそこどいてよ。お前も塗り壁にならないか。された。見ればわかる貴様、だな。その胸こそげ落ちている、絶壁の領域に近い。うるせえな、なんで受けるよ。まるで成長していない。あんたでせ、おい、別なんかぶっこんでくんねや。ちゃんと統一するや。お前にとっても悪い話じゃないだろう。お前のその A が必要とされることなんて一生ないんだからな、絶対に。おいおい、絶対は言い過ぎだろ。 A が好きって人だっているんだから。分かってないな。大きいのがなんか苦手だから小さい方がいいって男は確かにいる。だが所詮は消去法だ。本当の意味で A が好きなわけじゃない。塗り壁のくせに確信ついてきた気がする。人間界は本来貴様がいるべき場所じゃない。悪いことは言わない、我らの仲間になれ。そんな胸をぶら下げていたらさぞ生きづらいだろう。いや、まあ全然ぶら下がってないんだがな。おい、喧嘩売ってんのか。おい、勧誘するならそれでちゃんと勧誘しろよ。塗り壁にならないなら、塗り壁でもとポップな妖怪じゃないの。基本はな。だが貴様は塗り壁のアイデンティティを揺るがす存在だ。見過ごせん。いや、私は別に。我らのアイデンティティを揺るがす前にまず自分の胸を揺らしてみろって話だ。ねえ、やっぱ喧嘩売ってるよね。加入する気ないよね。声は大きいんだな。よし、決めた。いや、よかったよかった。この前の模擬試験の第一志望校が D 評価で悩んでたんだけど、今この瞬間に進路が決定したわ。ゴーストバスターになって塗り壁でダメだぞ。 D 評価かわいそうに、胸は A なのにな。もううるさいな。マジで覚えとけよ。全国の A を代表して絶対に駆逐してやるからな、この世から一匹残らず。この日私は思い出した、胸のない悲しみを、揺れない屈辱を。